是，这边大概那边下不去，啊，下不去，哦只能从那边。哦好好。还要再进去一点，省得他们走路，你再送一点吧，好吧？我跟里面保安讲，进去有个保安岗，然后问一下他在哪里卸货，我去跟他们讲一下，好吧？ねえ。歩いたらちょっと大事やったね。哦，不吧，哦，一样。这边那个厕所，厕所。对，そうそうね。这边厕所あ、洗手間ね。楼上啊洗澡的，啊，洗澡，谢谢谢谢。这个房子，ここにある。啊，这边，右边，上两排。这边，录音这边。啊，行，哦，有回随便哪里，随便。嗯，啊，谢谢谢谢。これは？对，OK，这边随便到哪里都可以，嗯都可以。 OK，谢谢。ああそこ、あそこのど真ん中。あ、これね。はい。ど真ん中でこうやから、ああ、じゃあちょっと向こう側？ちょっと向こう側か。ああ、まあでも工事は。でも芝生めっちゃ気持ちいいですね。気持ちいい気持ちいい。これ寝転べるで。ねえ、これで寝れるの。寝れる寝れる。
予約できましたね。猫ちゃん来た？マジで肉食べたくるんじゃん。ほんまや、猫の声したね。